じゃあじゃんということで今日も動画いきたいと思います。今日ねなんとついにマイクを買いました。あのねやっぱりいい音で撮れた方がいいのかなと思って、でいろんな YouTuber さんとか、まあ、サイトとかのね、マイク買いました系を見たんですけど、なんか値段とまあ性能的なコストバランスが良さそうなのがこれ AT9945CM と言われまして、種類的にはコンデンサマイクになります。でコンデンサマイクって何がすごいかっていうと指向性、音のこっちの音だけ拾うとかこっちの音だけ拾うっていうことができるんで、例えばカメラのオートフォーカスの音、多分今オートフォーカス入ってるんでこうやったりするとカッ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 って言うんじゃないかなとかのね音入っちゃったりとかするんですけど、そういうのはねやっぱり入りづらく、なるんじゃないかなと思います。であとね電池なしでも使えるっていうのがこの AT9945CM のいいところじゃないかなと思いますんで、今回ちょっとこれを使って、音を取るとどうなるかというのを試してみたいと思います。でね、やっぱりこのカメラとの相性っていうのは非常に重要なので、今回 α7R3 とこの AT9945CM の相性っていうのを見れるといいのかなと思います。今で使ってるのが、普通のカメラについているマイクです。で外に1台車が止まっているようなので、そのエンジン音とかもちょっと入っちゃってるかもしれないんですけど、今日はねこれちょっと使ってみたいと思ってます。はい、ではね早速この AT9945、開封していきたいと思います。どこから開けるのかなここをこうやってやって、はい、ということで外箱が取れまして、もう封棒ついてるね。よいしょ、見てくださいこのモフモフ、これ封棒で風の音とかをね柔らかくしてくれるやつなんですけど、外とかで使うとね結構風のボコボコ音がなくなってモフモフも可愛いと。これあれだな、抜け毛がすごいな、抜け毛がすごいな。なんかちょっとあんまりカメラの上でさせたくないな。ちょっとこれはしまっときます。抜け毛すごっ。で、よいしょ、あ、取れない、しっかり入ってる、しっかり、いいよ、あ、いいのかこんな力づくって、あ、ここにはあれが入ってるか、よいしょ、これで止めてありましたね。はい、はい、ということで、これ9945CM、 AT9945CM ですね。面白いね、ここの台座のとこがクニクニしてるんですよね、わかりますかね、クニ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 っと、そう、あ、よいしょ、そう、これで多分クッションになって、かつカメラからの振動もね、伝わりづらいということになるのかな。この風貌は残念だな。ちょっとせっかくついてきたんで楽しみにしてたんですけど、ほんと毛がすごい。なんかソニーのカメラってもう武器出しセンサーじゃないですか。
なんでなんかそのセンサーにびっちり付着するのは今目に浮かんでしまったんで、もうちょっと封印をしたいと思います。あと保証書と取扱説明書かなが付いてきますと。説明書を読んでみると、おローカットのスイッチがあったりとか、でも使い方は至ってシンプルで、プラグを挿すだけということで、まあ誰でも使えそうなもんですね。このなんか指向性っていうのをね、マイクだと、こっち側を拾うか、ここまで拾うか、ここまで拾うか、後ろまで拾うかみたいな設定がね、高いマイクとかだとあるんですけど、これは多分もう、ここ、前だけなのかな。うん。じゃあね、早速、マイクをつけてみましょうか。で、やっぱりね、ちょっと一般住宅なんで若干ノイズっていうのはどうしても仕方ないんですけど、よいしょ。ちょっとね、いつものティッティンティッティンっていう音楽を今日は消してお届けするので、違いっていうのをもしかしたら分かっていただけるかなと思います。ではつけてみたいと思います。はい、でこれがマイクのある方です。うん、もう一回切り替えますよ。せーの。はい、でこれがマイクの入ってない方、どうでしょう、声の感じ変わりますかね。はい、じゃあ切り替えます。はい、これがマイクの R4 です。どうかな。はい、じゃあ切り替えます。はい、もう一回切り替えます。で、これがローカットをオンにした時の音質です。どうかな、なんか変わってるかな、どうかな。うん、ちょっとは変わってるといいかなって思うんですけどね。うん、はい、じゃあ元に戻ります。はい、これがマイクの R4 です。どうかな。はい、じゃあ切り替えます。はい、もう一回ローカットの音になります。どうかな、違いわかるかな。うん、どっちがいいのかな、難しいね。うん、はい、というわけでね、今回、9945CMということで、ソニーの α7R3 との相性を確認してみました。ちょっとね、やっぱノイズがどうしても乗ってしまうのがちょっと納得いかないなと思ってね、今ちょっとオーディオテクニカさんにご連絡をさせていただいて、いろいろ聞いてみたところですね、まず風防の件に関してはそれがちゃんとした製品なのか分かんないので送ってくださいというのと、あとノイズの件に関してもちょっとよくわからないので一回本体を送ってそれがちゃんとした商品なのかっていうのを確認してくださいということでございました。ね、すごく丁寧にしてくれたのですごくいいメーカーさんかなと思います。でね、このやっぱノイズがねなくなってくれると仕事とかねその他いろんな撮影にも使って楽しいものになるんじゃないかなと思うので、期待しております。ちょっとね、これ一回送りまして、どういう風に返ってくるのかっていうのをまたご報告をさせていただきたいと思っております。本日はご視聴ありがとうございます。